これらの動物は全ての毛を失うと非常に奇妙に見えます。1番目、チンパンジー。チンパンジーは厚い毛があるため普通の猿のように可愛らしく見えますが、年齢や気候変動、遺伝的な異常のために全ての毛が抜けることがあります。その時、彼らの体はステロイドを使ったボディービルダーよりも筋肉質に見えるのです。2番目、アライグマ。アライグマはふわふわの毛で知られていますが、全ての毛がなくなると同じアライグマか、それとも全く別の未知の生き物なのか判別できなくなります。3番目、オウム。オウムは鮮やかな羽毛のおかげで非常に魅力的に見えますが、全ての羽が抜けると急に痩せて奇妙な生き物のように見えます。4番目、オウム。クマはもともと厚い毛のおかげで美しく力強く見えますが、遺伝的な欠陥で全ての毛が抜けると、その姿はまるで別の種のように奇妙で恐ろしくなります。